からディーゼル一般、量子液晶の制御と機能について、その概要をご説明し、候補研究で求める研究についてお話をいたします。どうぞよろしくお願い申し上げます。先ほどから話がありますように、本新学術には4つの班があります。すなわち、量子液晶の物質開発を行う A0 一般、精密計測を行う B0 一般、理論構築を行う C0 一般、そして我々の班です。で、我々の班の概略について、この1枚でご説明いたします。量子液晶の最大の特徴は何か。それは自己組織化した柔軟な電子状態を持ち、外場に対して高速かつ巨大な応答を持つことです。この性質をうまく制御して、役に立つような機能に結びつけていきたい。これが本 D0 一般の目的です。具体的には、高速で巨大な応答を生み出す素粒子の実態を解明しようということがあります。また、外場によって量子液晶の素粒子、そして液晶の配光性、そういったものの制御を行い、機能を創出したい、そういったことがあります。そのために以下の研究を行います。量子液晶は特異な柔軟性を持つ電子状態を持っておりますが、これが巨質的なスケールの奇妙な物性につながっているわけです。その巨質的な性質を制御するために、新しい測定手法が必要になります。そこで先端技術を開発します。例えば、微細加工技術、超高速電子顕微鏡、X 線イメージングなどです。そして、電気的アプローチと分光的アプローチ、そういったものを融合させながら新しい実験を行っていきます。ここでは、班内、そして班間の連携も非常に重要となります。このような研究によって、例えば、量子液晶物質を土台として、スピントロニクス、光エレクトロニクス、量子情報技術、そういったものへの転化を行っていきたい。そして、後でもう少しご説明しますけれども、量子液晶テクノロジーと呼べるような、そういったものを創出していきたい。このように考えております。D0 一般の範囲はこのような構成になっております。すなわち、ナノデバイスにおける量子多体制御や輸送測定、量子ビーム、時短パルスレーザー、トポロジカル光などを用いた時間分解分光測定、そういったものを行う実験科で構成されています。私、東大阪大の小林が代表者を務めますが、私はナノスケールのデバイス作成や非平行量子輸送、揺らぎなどの研究を行ってきました。そして、量子イメージング、量子ビームを用いたイメージングや超音波測定をされる東大新領域の有馬先生、そして収束イオンビーム加工などのナノデバイス、あるいは電子顕微鏡の専門家である大阪府立大の戸川先生、角度分解光電子分光の東大物性研の岡崎先生、トポロジカル光を用いた物性制御をされる北大の戸田先生、そして時間分解透過型電子顕微鏡の研究を推進される東大の石坂先生、この6名で班を構成しております。班は2つの軸を持っています。1つはナノサイエンスです。この図は透過電子顕微鏡で見たスピンテクスチャーの一例となっております。で、こういったナノデバイスで非平行ナノ輸送を研究します。こちらはまだ実態はありませんけれども、液晶の配光を電解、量子液晶の配光を電解によって行いたい、そういったナノサイエンスの軸です。もう一つが超高速光技術の軸です。光によって冷気状態を選択的に制御します。あるいはトポロジカルな光、そういったものの特異な核運動量、そういったものを用いて量子液晶における素粒子を選択的に冷気します。さらにスプリング8などの放射光を用いて量子ビームイメージングを行います。大切なことはこれらをバラバラに行うのではなく、班内および班間で連携し、先端技術、それを開発し、制御、そして機能の開拓に結びつけていくということです。
この先には量子、液晶テクノロジーと呼ばれるものを生み出せると期待しています。テクノロジーといっても、まあ、現時点で何か具体的な形や構想があるわけではありません。しかし古典的な液晶で行われているような光モードスイッチング、そういったものをもし量子液晶で行うことができれば、より高速で巨大な放送が可能になるのではないか、あるいは素冷気の流れ、そういったものを量子液晶の配光を制御することによって制御することができれば、熱流のダイオードのような操作が可能になると考えています。以上を踏まえて公募内容についてご説明いたします。公募内容としては、ここに掲げましたように、さまざまな研究手法を駆使し量子液晶の制御を目指すとともに、挙子的物性変化をもとにした機能を探索する研究、こういったものを広く募集します。まず先端技術開発を行い、量子液晶の制御を目指す。そして量子液晶の機能を開拓し、量子液晶テクノロジーへとつなげていきます。私たち計画班では、先端技術開発というものを電気的アプローチと分光アプローチ、その2つを軸としていますけれども、公募においてはもちろんこれ以外のアプローチも歓迎いたします。量子液晶の制御、そういったものとしては、こちらにいくつかの例を挙げました。これはまあただの例であって、これ以外のアプローチももちろん歓迎いたします。機能についてもここで例を挙げましたけれども、ここに挙げたのはほんの一例です。これらの枠にとらわれない幅広い立場からの研究提案を求めます。量子、例えば量子液晶の制御につながるような理論、古典液晶の知見や測定手法を量子液晶研究へ応用しようという、そういった試み、あるいは古典液晶で実現されている機能、そういったものを量子液晶へ展開していこうと、そのような提案です。これらは我々はカバーし入れていない部分の提案でありまして、そういったものも歓迎いたします。以上になります。どうぞよろしくお願いいたします。